昭和14年に出ました。今まで何万回となく歌ってきましたが、皆さんに飽きずに聴いていただけるように一生懸命で頑張ります。昔はろうて眺めた月も今日少年時代、レコードを買うお金もなく、そのために帰って独特の歌いぶりを身につけたという田畑芳雄さん。それだけにかけがえのない個性が時の流れを超えて光ります。おーし、さあ、今日はバッチリと言いましょう。バッチリと。まず最初やっぱり経験のやつですね。限界ブルースから言いましょう。ギター抱えたまどろす姿、募る思いを潮風に乗せて歌うか田畑節。恋の涙はしぶきに捨てて、男バタヤン限界ブルース。酒しゃずとまらまらえ、田畑か田畑の船か、遠い潮路の思い出が胸の波間に揺れている。故郷を忍んで歌った歌は昔馴染みの帰り船。波の背の背に揺らここで島育ちを言いましょう。島で育った娘なら海の深さの恋をする。燃える日差しに心も燃えて恋に身を焼く島育ち。赤いソテツゆく船は涙の海を越えてゆく中瀬船。
心に火をつけながら燃えてもくれず消しもせず怒り上げるというあなたそのまま死ねとなぜ